なぜでしょうか。昨夜さんの表情を見ていた限り、とてつもなく気持ちいいように見受けられましたが。本体ちゃんもしかして力抜いてません。もっと真面目にやってください。そんなこと言われても、私もう目いっぱい力入れてるよ。情けないわね、ヨウム。私がお手本を見せてあげるから変わりなさい。本体ちゃんよりはマシですが、どんぐりの背比べがいいとこですね。あなたたちわざとですか？普段の腹いせに私をバカにしようとしてるのですか？いや、あなたのこの耐久力の方がどうかしてるのよ。いいえ、それほどでも、褒めてない？わかりました。変わってください。今度は私が攻めに回ります。なんか嫌な予感。そうだ、ここは一つ河川さん。お手本を見せてもらってもいいですか？ふむ。たまには人に首をほぐしてもらうのもいいか。まあ、いいでしょう。では行きますよ、河川さん。どうぞ。なんということでしょう。なんということでしょうじゃないわー。一気にゼットして動画になっちゃったじゃないー。これは筋力増強、弱点を探るとともに力の加減の訓練も兼ねていたのですね。兼ねてなかったと思うよ。私もまだまだ修練が足りなかったようです。考えてみたらニョンがガチで力入れてたとこ見たことないや。なんであんなとんでもないのがあなたの判例なの。知りません。薬連さん、どうします？契約者が来ちゃってしまったのでこのステージはここまでですね。皆さんお疲れ様でした。私の催眠下にあるとはいえそんなパッと決めちゃっていいんですか？何をおっしゃいます？私が催眠に落ちるわけがないじゃないですか。それもそうですね。失礼しました。目が怖くてまだ催眠が効いてるのかわかんねえ。他の動画を見たい方は動画説明欄かこの画面から見に行くといいよ。高評価チャンネル登録もしてくれると嬉しいな。